待って。ラグラージー、ラグラージー。どっちにしろエンテは投げる。これでネバネバネットが負ければバックガードなので。最初なんだろう、挑発持ってるやついるのかな、ロトム、ロトム。ということでファクトさん対戦よろしくお願いします。初手ラグ、初手ラグだからあれだね、ネバネバ、あんこ打つか、ステロでしょ最初。オッケー、相手をステロで縛れた。ラグ引っ込めてザシアン、ポリッツーか、はあ、ははあ、トレース頑丈、ちょっとめんどいな。でもまあポリッツーだったら別に問題はないかな。レイビでもさすがに確認は取れないでしょうと思ってるんだけど、引っ込めるで、ラグか。ラグであくびでしょ。アンコール打つ必要もないか。あくびでしょどうせ。さすがに拭いた。アド、それはアド。ザシアンか。じゃあ、まあ、だったとてザシアンでも問題ないんだよね。もうあとはもうミュウツーが全てをほふれるかって問題なんだ。 S 下がってステロダメも入る、トレースの頑丈は意味なくはないか。ガンプウー、ここね多分上取れるんじゃないかな。もうレイビー、ここはもうポリツー切る立ち回りかな。ガンプウーで3段階ダウン、相手に積み技はないからね基本的に。ここあんこ打ちましょう。霊火で固定させたい。ここ相手霊火で固定させて、後ろ遠程バック、あんだけ S 下げてもポリッツの上取れんのかお前。ツボツボバックでエンテでいいんだけど、ステロダメがな痛いんだよね。でもここ相手打ってくるならクイターだと思うから、燃やしてくれんか聖なる炎で。ボボッと言ってくれ。ボボッと。オッケー、 50%。 自信も、まあ自信、待てよ、自信か。自信か相手。
あんまりでも下げたくはないんだよな。煙幕打ってみる。ザシアンを引っ張り出したいけど外さないか。まあこれだけ HP 残ってれば全然ザシアン、まあ対等とは言わないけど、ここもうツボツボ切りっすね。でクイックターン、あい外していく。アドアドアド。でこれお盆でしょどうせ。だからね、半分より削りたくないんだよね。ミュウツーが多分この HP なら問題ないけど、上からクイックターン、オッケーオッケー。ツボツボは遅いからね、相手が S0 だったら、いやでもどうなんだろう、こっちツボツボ S 削ってないからな。で出てくるのがポリツー。ポリッツメバデマネット引っかかってステロダメも入る。ちょっとこれがどっちに振ってるかなんだよね。 A にじゃあ D に振ってるのか B に振ってるのかなんだけど、ちょっといやでもなんか D っぽいんだよな。D っぽいんだけど、サイコブレイクで結構なダメージ入ると思うけどな、さすがに奇跡といえど。いやギリか、自己差異半分。うわ受け切れてそうこれ。いやーどうなんだろうなー。でもこれ絶対にミュウツーは死なせちゃいけないし、逆に言えばミュウツー一匹で全部持っていける可能性すらあるから、サイコブレイク。いやーこれ受け切れてないな。アド。それはアド。それはさすがにアドと言わざるを得ない。これさす石化の圏内入ったか。いやこれ石化の圏内入ったのかな。これわかんねえ。ここちょっとダメ消しましょう。ミュウツーは25から30。いやギリ落ちるかどうか頼む。大文字を当ててくれる。オッケー、よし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 。石化持ってないんだね。だからこっちから打点がない読み突っ張か。いいいい、ツボツボのネバネバネットとミュウツーの相性がめちゃくちゃいい。ミュウツーなー、どうしても火力が今一つ伸びないところが、火力じゃないわ、素早さが今一つ伸びないところがあるから、それをネバネバネットで保管すれば他の近伝ポケモンたちにバックアドが取れるんだけど、やっちったなー。自信やっちゃったんじゃないかこれ。いやでもこの HP ならさすがに落ちるか、炎帝で。
エンテの地ならしで落ちるでしょ。こっち地ならし見せてないし、地ならし60でしょ。神速80か。神速の方が出るんだ、こういう時って。知らんかった。神速 OK 落としてくれる。あ、これ微妙だな。いやでもさすがに無効か、あの HP だったもんね。さすがに無効かな。ということでファクトさん対戦ありがとうございました。ザシアンサンダーポリッツテテフ、テテフか。初手出てくるならテテフと見ていいでしょう。でツボツボいるならもうミュウツーでいいにかけよう。もうで残り一掃する。サンダー出てくんのかな。でもね、物理が3匹に特殊が2匹でもね、ミュウツーを厚く見るんなら絶対にテテフなんだよね。どう考えてもウツロイドを投げる。ウツロでもゴリラでもいいって感じなんだけど、どっちかっていうと刺さりがいいのはウツロなんかな。相手のゴリランダーがどっちにしろ辛いのは辛い。ゴリラ厚く見るならエンテイか、サンダーが出てきたらもうミュウツーでどうにかするしかないね。いやーこれ辛いぞちょっと。あ、名前が見えない。ハルマさん対戦よろしくお願いします。さあ初手はランドロス。色違いか、一瞬分かんなかった。でもランドか、まあ、初手ランドで出てくるんだったら初手に出てくるランドはさすがにスカーフではないでしょう。地震で突っ張ってくるか否かだけど、 HB には振ってるからね。地震一発耐えてほしいところではあるけど、どうだろう、考えてる。引っ込める。テテフかレヒレか。ザシアンだった。まあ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 、別にねザシアンでも問題ないんですわ。実は君たちはあまり知らないかもしれないけどね、ここネバネバネット巻いて、で俺もガンプ撃てばいいだけなんだよね。巨獣山、うん、頑丈で1こらえる。ガンプー、おっ、オッケー、当てるの偉い。このガンプー外してたら負けまであったからな。で今回はエンテイの方連れてきてるんで、ツボツボ残しといてもいいか。ランドザシアンでしょう。これね、つぼつぼ残しといてもいいな。あのランドがスカーフか否か。いやでも頭から出てきたってことはスカーフの可能性ある。うーん、どうなんだろうな。さすがにスカーフの可能性あるのかな。ワイボーマジか。エンテイでザシアンしょれるか。ボッボッボッ、燃えなかった。これもう神速圏内入ったんじゃないか普通に。オッケー。
前提でしょれたのは相当でかい。で、ここランド、ちょっとな、一発技打たせて、出方見たいんだよね、正直。自信。いやーこれスカーフかな、弾だったら一番ありがたいんだけど、スカーフっぽいな。これもうエンテイが地震一発耐えるのにかけるしかないか。確か耐えなかったと思うんだよな、確か耐えなかったと思うんだよね。上から通る？耐久ぶりか。だったら耐えるっしょ。でもこれお盆だね。お盆だったら逆にそこまで減らしたのでかい。あとはもうミュウツーで蹂躙できるわ。ブラッシュ。さあ、ラスト一匹が何だったら負け？ゴリラだったら辛いぐらいか。でも海洋が以外にゴリラって投げるのかな。オッケー、ランド落とせる。たすきだったとしてもお盆だったとしても今の削れたのは相当でかい。ゴリラだけはやめてほしいな。ポリツーだったらまあまあまあって感じ。いやでもきついか。うわーポリツーか。ポリツーな、こいつどっちに振ってるかなんだよね。待ってよ、普通にダメ系してみよう。ミュウツーのサイコブレイクで命の玉に対してポリツーの H は確実に25に振ってる。で B に25に振ってたとしても半分入るのか。あでも違うわ、奇跡だ。これサイコブレイクで入らなかった、半分入らなかったら B ブリ確定でいいと思う。あ、お前 HIM は D ブリだな。シャドーボー、シャドーボーは耐えるよ。ミュウツー腐っても禁電だからね。お前 D ブリだな。さては。この、ねえ、サイコブレイクが、な、言ったらサイコショックの強化版なんだけど、この技が本当に強いんだよね。もうザシアンなんて目じゃねえぜ。オッケー。ちょはるまさん対戦ありがとうございました。足、あー、何それ。ガオガエン、アシレーヌ、ゴリランダー。クロバドか。絶対ツボツボが必要だな。で、それなら、いや、でもクロバド、こないだな。この間な、タスキの方にやられたんだよな。アシレーヌをしょるのにウッツロイド？アシレーヌしょるのにウッツロイドかな。ガエン、ゴリランダーだとガオガエンに弱すぎるんだよね。いやでも、いやでもウツロだな。で、ラストはもうミュウツー信じよう。これでいこう。
いや、なんか武神で不意打ちとか狙った方が良かったかな。いや、わかんない。結果論だからなぁ。わたこまるさん、対戦よろしくお願いします。もしね、武神がいるんであれば、悪であれば武神が出てくると思うんだよね。初手、ロトム。スカーフトリック？スカーフトリックありそう。まあ、ネバデマネットから巻いていきましょう。うわ、やっぱトリックだ。スカーフだー。スカーフ持たされたー。メガネだったー。まあまあまあ、ネバネバネット最低限の仕事はしたんで、ここボルチェンでしょう、相手は。ボルチェンだから、うつろ合わせていきましょう。いや、ここでもう一丁トリック打てたら、強すぎる。ここでもう一丁トリック打たれたら、積むけど、放電、オッケーオッケーオッケー。まあ、いいんだよ。うわ、もう ねえ。これ、まひったから、メテオビーム選択しても、相手にトリックでメンタルハーブ押し付けられるんで、あ、放電ぶっぱか、だったら、パワージェム、打つけど、落としきれんか。ここでも、パワージェム残ってるなら、うつろ取っとこう。パワージェムじゃないわ。メンタルハーブじゃない。パワフルハーブ残ってるんだったら、全然取っといてよくて。で、ここは、ガンでロトムショっていけるよね。相手的にはこっちが何打ってくるかによると思うんだよね。ここでロトムショれれば割とでかい。冬のポケモンを、冬でね、ネバネバネットが効かないんで、まあロトムがスカーフ持ってないのは分かってるから、あれなんだけど。いやー、うつろな、最近めっちゃまひるんだよな、ボルチェン。で、多分ここ黒バド投げて、あ、武神か。S 下がる、ガンプを当てる、オッケー。これね、どっちにしろもうね、わかんなくなった。エッジ？外す。ガンプ、ウー。さすがにこだわってたら落ちるよね。スローで落とせないか。いや、でもミュウツー投げるのはさすがに悪手だから、ここうつろ投げて、メテオビーム打ちましょう。一応武神に半分は入るからねと思ったけど、下げてくる。ロトム動けよ。オッケー、動いてくれる。あとは当ててくれるかどうか。不意打ちは持ってなさそうかな。動く、オッケー。これで S1 段階上がったとてなんだよな、正直。いやー、これマジで。これマジで。これマジで。いや、まひんなかったら勝ってた。まあ、言ったところでなんだけど、こいつはこだわってんね、確実に。
これはこだわってると見ていいと思う。暗黒鏡だ。耐えないか。まあまあまあ、しゃあないね。いや、これ、いや、これマジ、うつろが、まあ、ヒッタだけじゃん。ミュウツー。70% 引けるお前は。引けるよな、お前なら。オッケー、当てる偉い。偉すぎる。俺たちはまだ負けてない。俺たちはまだ負けてない。ラストアシレーヌ。ラストアシレーヌか。いやでもこれ直帰だよな。直帰だとしても打点はないはず。え、打点あるか。わかんないけど、サイコブレイクでどこまで入るか。さすがに、アシレーヌってディーブリだよな。半分入る。で、身は食わない。ムーンフォース一発耐えろ。ムーンフォー一発耐えろ。おっ、悪事が、悪事がある。悪事が、悪事はなしで。え、でも食べ残しでしょ。悪事は、悪事はやめて、悪事はやめて、悪事はやめて。守る。これ悪事ないな。身代わり守る。ムーンフォース、歌方のアリアじゃない。いや、あのね、どんだけ食べ残して回復しても、絶対にあと一発サイコブレイクで死ぬんだよ。悪事はやめてね、本当に。悪事は本当にやめてね。犯罪じゃん。もう一発耐えようとしてんじゃん、無理やり。怖っ。よし、悪事なかった、よかったー。相手に悪事が、だから直帰型だったら負けてたね。ギリギリの戦いがすぎる。山火引いても勝ったな、よかったー。